釣りにインディーアプリの使い方を紹介。インディーは釣り愛好家たちに有用な天気予報アプリであり、特に釣り場での風向きと風速の情報を提供してくれます。アプリをダウンロードして、設定画面から自分の地域を選択し、興味のある釣り場を登録することで、必要な情報にアクセスできます。アプリは強風の日や雨の日にいつでも使えるため、安全かつ効率的な釣り体験を約束してくれます。インディーを活用して釣りの成功率を上げましょう。